ハロー YouTube、 サイゼ学習院です。今日はアトミ学園中学校の入試問題を解説します。タタラタタタ。問題は X の角度を求めなさいです。与えられている条件はこの図は三角定規を重ねた図であるということと、60度、90度、45度、90度、40度という角度が与えられています。自分で問題を解く人はここで動画を一時停止してください。さあ、では解説をお願いします。この図はこの三角形を切り取ったものです。この45度がここの45度、この40度はこの40度、ここの角度とここの角度は対頂角なので、ここの角度は40度と分かります。三角形の内角のは180度からここの角度が分かりますよね。三角形の内角のは引く40、45イコール計算すると95なので、ここは95と分かります。次にこの図で考えてみます。この図はここの四角形を切り取ったものです。この60度がこの60度、この90がこの90、 X が X、 ここは先ほど出した95です。四角形内角のからこの X が出ますよね。四角形内角のは引く60、95、90、計算すると115よって、 X の角度は115度です。はい、ありがとうございます。では行ってらっしゃい。ちも